こんにちは。整理収納アドバイザーの七尾明子です。今回はお引っ越し直後のお宅を3日かけてお片付けしたビフォーアフター事例についてご紹介していきたいと思います。このチャンネルでは収納や片付けを中心とした暮らしに役立つ情報を発信していきますので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。今回のお客様はお子さんお二人の4人家族で新居となるマンションにお引っ越しされたばかり。育児休暇からの復職を控え、早く住みやすいお家に整えたいとご希望でしたが、まだお子さんが小さいこともあってお引っ越し後の片付けが思うように進まず、早く段ボールに囲まれた生活を何とかしたいとお悩みでした。今回はそんなお宅を3回にわたってご訪問し、キッチン、クローゼット、そして開かずの間となっていた洋室の3カ所をお片付けしたビフォーアフターをご紹介します。まずは1日目に作業したキッチンのビフォーの状態からご紹介します。キッチンは前のお家でお使いだった家具や家電を引っ越し業者さんにとりあえず置いてもらったそうで、通路も家具が塞いでしまっていて、せっかくのキッチンのスペースも圧迫されてしまっていました。こちらの細長い棚も以前のお宅でお使いだったものをそのままとりあえず置いた状態に。棚の前にも別のラックが置かれていて、出し入れしづらくなってしまっていました。また食器棚も購入予定でしたが、まだ選びきれていないとのことで、一旦もともとお手持ちの小さい棚に食器を収納されていました。ですがやはりスペース的に入りきらず、よく使う一群食器はシンク周りに溜まりがちな状態でした。そしてこちらはシンクコンロ側です。釣り戸棚がシンク側にはなく、また食洗機やコンベック内蔵のため収納スペースも限られ、どこに何を置いたらいいかわからないとお悩みでした。一方、逆にスペースがあってもどう使ったらいいのかわからないと迷われる場所もありました。こちらはシンク下の一番使いやすい位置にある引き出しですが、高さがあるため逆に何を入れたらいいかわからずお困りで、それほど使用頻度の高くない調理器具や保存容器なども置かれてしまっていて、もったいない状態でした。今回キッチンの収納量不足を補うために目をつけたのが、ファミリークローゼットの手前にあったこちらの収納棚。ここはキッチンからもすぐの便利な場所にあったため、こちらを一部パントリー代わりとして活用して、キッチンの収納不足を補うことにしました。早速キッチンにとりあえず収納されていたものを全て出してカテゴリー分けをしました。お引っ越しのタイミングである程度物の整理もされたとのことで、物の量自体が極端に多いわけではありませんでしたが、カテゴリーがバラバラに散ってしまっていたものを分類し直しました。そして食器も使用頻度で整理。分類していただくと1群のものと3群のものにほぼ分かれたため、1群のものは出しやすい場所に、そして3群のものは別の場所にまとめることにしました。では早速1日目のキッチンのビフォーアフターをご紹介します。まずキッチン全体像のビフォーアフターです。とりあえず置かれてしまっていたものがかなり移動でき、お引っ越し直後の圧迫感を減らすことができました。お客様ご自身もキッチンが広いと驚いていらっしゃいました。通路に置かれていた棚のうち3段の食器棚はスチールラックの左横に移動。ゴミ箱もシンク横に移動し、その他のカラーボックスや細長い白いラックもキッチンの外に移動させていただいたので、通路側には家具はなくなってだいぶすっきりしました。そしてオープンラックには主に食材関係をカテゴリーに分けてお手持ちのボックスに収納。このスペースには後日ちゃんとした食器棚を買い替えるご予定とのことでしたが、まずはざっくりどこに何を置くかというゾーニングを整理することができました。ちなみに食材のうちお子さんの手の届くところに置きたくないお菓子関係は食器用の棚の上へ。オープンラックの上には電気ケトルや炊飯器などを移動させました。そして3段の食器棚には上2段に使用頻度の高い食器の小鉢や椀物を中心に収納。ディッシュラックはお手持ちの別の商品の方が高さが合っていたので、そちらに入れ替えました。
そして背面の吊り戸棚には使用頻度の低い3軍食器をまとめて収納。収納場所を分けることでよく使う食器が出しやすいように配置しました。高さがあってうまく使えなかったシンク下の引き出しはお手持ちの収納ケースで仕切り、よく使う平皿やお茶碗、汁碗、グラス類などを収納。よく使うものが出しやすいようにまとめて収納しました。そしてキッチンの収納力不足を補うために活用することにしたこちらの収納庫はパントリー風に用途を変更。日用品やキッチン用品のストック、使用頻度の低いキッチン用品などを収納しました。キッチンにとりあえず置かれていた細長いカラーボックスはこちらの下段に移動。こちらの収納スペース自体高さがあるものの棚板が3枚しかなく、もう少し区切って使いたかったため、このカラーボックスが細々したストック類の収納に活躍してくれました。続いて2日目はリビングにあるクローゼットの作業です。まだお子さんが小さいため、ママがお子さんの身支度を手伝いやすいよう子供服収納として役割を決めていましたが、なかなか引っ越しの際の段ボールの整理が進まない状態でした。クローゼット下段は扉の形状の関係で真ん中に引き出しを置いていましたが、実はこの中に入っている服は普段着ないお洋服ばかりだそう。今着ている一軍のお洋服は奥の左側に追いやられてしまい、リビング寄りで使いやすいはずの右側はまだ開墾できていない段ボールで埋まってしまっているというもったいない状態でした。そしてこちらはクローゼット上段です。右側の3つの茶色いボックスは実は中身は3つともほぼ空っぽ。さらにその上には捨てる踏ん切りがつかないまま保管されていたお子さんのおもちゃのボックスがたくさん。上段も全体的に有効活用できていない状態でした。そのためクローゼットに関しては開けていない段ボールの中身を整理し、子供服やおもちゃを分かりやすく使いやすく収納することを目指して作業をスタートしました。クローゼットも中のものを出して整理していきます。今回はまずは子供服から最優先に進めさせていただき、その他のものは段ボールのまま一旦外に出しました。子供服は衣装ケースの中も中身を出してみるとかなりのボリュームに。お子さんが女の子男の子のご兄弟でお洋服は共用しないため、まずは一別で分類。さらにサイズも直近で着るものともう少し大きくなってから着るものが混在してしまっていたので、それも分かりやすく分類しました。子供服の整理が終わったら続いては段ボールの開墾作業です。お子さんのおもちゃなどがメインではありましたが、お引っ越しの荷造りの最後にとりあえず詰め込んだ大人用のものもかなり混ざってしまっていたため、そちらは保留ボックスとして別に分けておくことにして、今回は子供用クローゼットに残すお子さんのものを中心に整理しました。おもちゃや絵本は普段よく使う一軍のものはリビングに別に収納場所があったため、子供用クローゼットには2軍3軍のおもちゃを収納することにしました。クローゼット上段で空きボックスとなっていた黒いボックスに絵本、2軍おもちゃ、3軍おもちゃという分類で分けて収納しました。では2日目のクローゼットのビフォーアフターもご紹介します。下段でスペースを取っていた段ボールは上段に残した1箱を除いて全て取り出すことができ、普段よく着るお子さんの服を出しやすい右側のスペースに移動して身支度がしやすい収納に改善することができました。上のお子さんはもう自分でお洋服を選んだりされるそうなので、お子さんが手の届く高さになるようカラーボックスを横並びに変更。変更前は縦に積まれていて上に置いていたハンガー掛けのボックスはいつもママが取ってあげていたとのことでしたが、この配置であればお子さんがどちらも自分で取ることができるようになります。そしてその上には前回のキッチンの作業の時に余ったカラーボックスを配置。こちらには下のお子さんの普段着るお洋服を置きました。下のお子さんはまだ小さく、ママがお着替えのお世話をしているため、上の高さの方が逆に使いやすくなります。そして衣装ケースの方には次のシーズンに着る服をお子さん別に収納。
かなり奥行きのある引き出しでしたので、中を紙袋で作った仕切りで区切り、トップス、ボトムスなどの種類別に収納しました。衣装ケースの下の段はおむつやお尻拭きのストックやこまごました子供用品などを収納。収納場所に困りがちな子供用品もさっと入れられる引き出しが何箇所かあるだけで気が楽になります。そして衣装ケースの横には2軍3軍の絵本を入れたボックスを収納。一番下には取り出す頻度の低い3軍のボックスを置いて、積む時の順番も使用頻度を意識して配置しました。その横の隙間も活用してアイロン台や平たいおもちゃなども収納しています。そしてクローゼット上段は空きボックスが下に移ってスペースが空いたので、使用頻度の低いぬいぐるみやお子さんの思い出のもの、まだ大きくなるまで着られない子供服などを収納しました。おもちゃの空き箱はやっぱり結局使わないということで思い切って処分することになりました。ちなみに大きくなるまで着られないお子さんのお洋服は一別で分けた後、ワンピース100センチといった感じでサイズ種類で分けて袋に収納しました。こうすることでその服が着られる月齢になった時にも出しやすく、またどのサイズのどの種類の服を今どのくらい持っているのかという在庫把握もしやすくなります。今回のお客様も実際に分けていただくとかなりサイズや種類の偏りがあることが把握できました。そして3日目はいよいよ最後の砦、開かずの間となっていた洋室のお片付けに挑みました。空き部屋となっていたこちらのお部屋はお引っ越し間もないこともあり、前のお宅から持ち込んだものがほぼそのまま詰め込まれた状態になっていました。こちらのお部屋は将来的にはご実家の両親が泊まりに来た時に客間として寝られるスペースにされたいとのことでしたが、まだまだ段ボールでいっぱいでお布団も敷けない状態でした。そしてこのお部屋にはクローゼットもついていましたが、少し変わった形状のため使い方にお悩みでした。現状は使っていない収納用品が入った箱で床が埋まり、中にも入れない状態でした。こちらのスペースにはヒーターなどの季節家電やツリーなどの季節用品、年数回使うスーツケースなどが入っていました。いずれもかさばるものばかりで場所を取ってしまい、他のものがなかなか入れられないという状態でした。一方、大きなものが置けない上段はスカスカで持て余している状態に。このクローゼットを上手に活かして、なるべく洋室のフロアに物が少ない状態を目指すことにしました。そしてさらにもう一つ洋室に収めたいとおっしゃっていたのがこちらのハンガーラック。ご主人のスーツなどがかかっていて使用頻度の高い服が多いため、こちらも出し入れしやすい場所に設置したいとのことでした。このような状況を踏まえて、お客様が来た時に泊まれるスペースを作ること、季節物を出し入れしやすく収納すること、さらにハンガーラックが置けるスペースも作ることを目指して作業をスタートしました。開かずの間も中のものを一旦リビングに出すことからスタート。まずはお部屋をできるだけ空っぽにした上で、どこに何を収めるかを一つずつ決めていきます。今回前のお宅でお使いだった空き収納用品をかなりお持ちでしたので、できるだけ段ボールからこちらに移し替えていきました。段ボールがどんどん空いていくと、それだけでもだいぶ爽快感がありますね。今回3回目のご訪問ということもあり、すでに不要なものはある程度処分してくださっていました。そのため物の分類を整えながら収納用品に収めていくことで、思ったよりもスムーズに作業が完了しました。では3日目のビフォーアフターもご紹介させていただきます。まずはお部屋全体のビフォーアフターです。段ボールで溢れていたお部屋がすっきり広々とした空間に大変身。これにはお客様も広いと驚いていらっしゃいました。段ボールでいっぱいだったお部屋の左側もすっきり改善。お手持ちのスチールラックとご主人の服がかかったハンガーラックがぴったり横に並べられました。こちらのスチールラックにはアウトドア用品や夏のプールグッズなどをお手持ちの余っていた収納ボックスにまとめて収納しました。同じようなグループのものがまとまっているだけでも探しやすくなりますね。
そして入り口の床に物があって中に入れない状態だったクローゼットも壁面沿いに物を配置したことでだいぶすっきり、中に入りやすくなりました。ガラ空きでうまく活用できていなかったクローゼット上段は、思い出のものや季節の飾り物などを収納しました。空いていたお手持ちの収納ボックスがこちらも大活躍しました。そしてクローゼット右側には余っていた衣装ケースを置いて、工具や飾り物、読む頻度の低い本などを収納。引き出し式のケースを活用することで、段ボール収納よりも出し入れがしやすい状態にできました。また、かさばる季節家電やひな人形なども比較的出し入れのしやすい場所に収納できました。クローゼット左側のスペースには、かさばるスーツケースやチャイルドシートなどを収納。こちらも無理なく出しやすく収めることができました。左側上段のスペースにはボックス入りの工具類やベビーカー用のフットマフなどを収納。こちらも使用頻度は高くないものの、使いたい時にさっと出せる収納になりました。いかがでしたか？だいぶお家もすっきりして住みやすい状態になったのではないかと思います。最後にこの動画を気に入ってくださった方はチャンネル登録とグッドボタンをぜひお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。